それ上着てトレーニングするが。いや、脱ぎます。凡庸な成績がこれだけは劇的な感じ。あれだけであのコンテンツですからね。もし僕が頼んだんじゃない本当の登録者があったのか。
発信したら結構なんか見てくれる人おるっていうのが分かってきて。うん。なんかめっちゃなんか。このイメージを足したいのどうしたらいいの？いつも毎日チェックインこのポストにどうやってこれなんかあれするの？写真出すの？ YouTube。YouTube じゃないこれ。これは Facebook のポストに。写真を載せたいのに、エディットのところから、エディットポストだったとしても、写真が載せられないかもしれないけど。なんか、でもダメだよね。関係ないし。俺やるね。どれでしょうね。もうこれ以上ボタンがないけんね。無理だ。わかんないですね。わかんない。ページを販売しますよっていうページがどこにあるこれウェブ上にありますね。また教えてちょっと。あそこのページからいける。ページからは明確に、どこのページからでもいけるようなリンクはない。それが、どこのページにおけるリンクがあった方がいいよね。
そうですね。てか、ないというか、言おうとしてるよ。ピンクがなかったよな。それは早急にやらない。ホームページの販売をだって許可してするわけでしょ。はい。そしたらそこが売れるようにしてないと。アクセスで、イージーとアクセスにしてないと。間違えた。1億円をフィリピンに持ち込もうとしておった。か見てしまったやつ。ちょっとそこを、山本さん、ちょっと結構早めにやらんって感じですよ。はい。結構やばいですよ。いろいろそれやってない。いろいろ気にするところが。私はそのスタジオのに失礼します。こちらね、うちの別れた患者さんなんですけども、マニラ近郊のカルテ州の解除をしたので、なんと飲食店も解決でした。時計やもんね、あれ、やり言うけど、あれはまだちょっと時間がかかる。この今のホームページの評価っていうのは、いわゆるキャッシュポイントになるっていう、これを強化していかんとやばいです。半年後にやばいです。1日目ではね、かなりお客さんも入ったそうで、なんか3人にことます。よかったね。その評価をちょっと誰かに頼んで、すごい早く、評価っていうか、リンクが見えるようにね、はい。それは一瞬でできる。一瞬でやろう。とりあえず。やっぱもうメルマガとか、リンクとか、毎回その一応、なんか落ち着けるとか、しとった方がいいと思う。もう、前も言ったけど、料金の設計をね、ちょっといじらないかんですよ。料金の設定。安いのを作らない。安いの。安いのは多分、もうフロントエンドね。初回取引をするためのものですね。Don't stay here for 1 week. What did you do for 1 week? I study what? それをね、作られた。もう、
万元バーです。5万元バーです。あまあ、イメージ、こういう感じ。5万円で利益が出る形で、後で、形に直せるだけやけど、中身のコンテンツは5万円分しかないき、薄くなるわけよ。けど、まあ言ったら、これで、一応コンテンツできる。で、次のステップで、いや、ちょっとこれじゃ、もうちょっと足してほしいんだったら、いや、これ足すんだったら、追加でお金がかかるんやけどっていうふうに説明して、で、ちょっとずつ結局は同じ値段になるっていうやつ。最初はね、5万円で作れる、ちゃんと利益が出る範囲のものを、だからフォーマットがいる。フォーマットっていうのは、情報だけくださいっていう情報を記入させる資料。で、その情報を記入して、ちょっと写真化して、で、それで終わり。で、後で、まあ、本当にプリント型に変えてくれるできるような、できる前提の5万円で利益が出る。それはいいかもしれない。いや、もうそれ絶対やった方がいい。エントリーが優しいやん、その方が。そうですね。フロントエンドはなかったです。そう、ないし、受注があんま取れない。ほら、どれをやったとしても、いきなりやっぱちょっと値段が高いとね、なんか、よう知ってんじゃないと、買うかなみたいな感じになるから。で、そのちょっと、なんかがあるやろ。ミーティングって他の会があるでしょうね。今日、必要情報とかちょっとリストアップして、ここに記載して、これを用意してください。今日の午前中に僕が作っておく。それもそのフロントエンドのページを作ってほしい。ホームページが常にいつでもホームページに売ってるんだっていうのが分かるよね。広告運動とか。ウィリアム・ペさんが課題できるようになったんですね。本当に。いや、ずっとそうなんだ。それはできる。いいじゃないですか、タイムちょうど。受注が増えても回せんやなって、受注が増えたら回せるっていう。5万円で利益が出るって感じやけど、まあ、それぐらい。5万円より5万円が払いたくないってなったらちょっと厳しいかなと思うけど。まあ、こんな感じでね。復活しました。ちょっとまだ痛いですけど、腰は。ちょっと動かした方がいいかな。
はい、しないやります。はい。Big, yeah. I think that's so. こんなでかいだろ。Don't show it to other people. まあ、it will make you not very detailed. Explanation of the hosting, explanation of the yeah, okay. And if you can use the hosting, it will do it. だから、hosting だ。You need to do actually, the solar very good yeah, actually remember that we take very expensive oil for source company and the Japanese interest is better. 落ちましたね。落ちたんですね。But you have to introduce the piece using the cheap ingredients. You have to try locally. I hope if we make our I think you should have something different. No, so not a big problem. Actually, they will come here to McCarthy, maybe twice or three times in a month to bring them. With the expenses of yeah, this is what I mean. Cool. Tomorrow, you will start to stay down tomorrow. So, the advantage is no river coast. That's a very big advantage. So, the business will not never come. No more lockdown. 痛いですね。 No more. 痛いです。そうか、治療を受けないから。受けに行かないから治療を。そうですね。おしんこもね、活動して
ちょっとね、もうフェーズが違うんだもんね。I enjoy it this time. In the morning. Today, I have a recommendation. Take care of Before, I'm just going to you. I will upload a video in the bakery. She is doing a weekend. She opened a new bakery. Wow, it's open. She has 600 people. Yeah, buy a good around her house. This way, actually, she doesn't need affection. Only stay with peanuts. So, I don't know. She doesn't need just one but more, always, you know, I will I recommend you, you should have takoyaki in重要な世界と全く違うところっていうところを見ていただけど、フリピンのフィッシュだから、フィリピン国だけで、US とヨーロッパを全部出したテキスト数より2倍のテキスト数をテキストしてるらしい。under the palm. 何フェイスブックか。まあ、それは様々やけど、全てのテキストを出したら、US とヨーロッパを出してより多くらしい。あ、そうなんだ。なんでかと思って。何の統計の統計やね。まあ、データね、まあ、一応データ的には簡単に処理できるけど、SNS とかポストとか、まあ、文字数を数えたんですよね。すごい。みんなテキストしるでしょ。SNS 好きやね。あ、カリフラワーか。そのまま一中やね。カリフラワーの方がどこに頑張ってください。じゃあ、今日はこの番組をやらせてくださいと思います。もうこれ1週間、僕の生でよ。今日から帰ります。バイバイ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 。サブスクライブ。サブスクライブ。サブスクライブ。このチャンネルでは自分でやったことだったり、ワークライフバランスだったり、より積極的な選択肢が海外へ移住とか、海外へまあ、あれ、本当にバズったらあんなんじゃないんじゃない。海外への移住に関する情報が分かりやすい概要欄に。ちょっと一本の動画で50サブスクライバーってすごくないですか。で、登録者数とか見え中だって、100とかぐらいしかないけど、みんなわーするんだよ。
それから本当の地区のアプローチにしてますので、どちらの方もよろしく。じゃあ今日はこんな感じになります。ちょっと全然知らん人からポストはもう4つ5つぐらいあって、次はこういうのを見たらいいのとか。あともうちょっとやね。あともう一個バズビデオが多分来てくれたら、多分相乗効果でコンテンツを頑張ってない。絶対違うの一緒に見てくれる。そしたらフィリピンのグループのやつ知ったよ。フィリピンのグループだそれ。結構完成度高いだよ。おお、これすごいなと思って。結構完成度高い。これ結構世界で通用すると思うよ。映像とかもそうやし。いわゆる P-POP。フィリピンの人歌うまいそうやんか。ダンスもうまいやんか。絶対いけるよ。アイドルグループ。そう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 。演出とかすげえいいと思うんだけどね。もうなんかもうフィリピン感全くないけどね。もう全くない。どこのグループって聞きたくなるんでしょう。残念ながら男性グループ見たら、これは売れないって感じ。これはダメやな。いやまあ、その話を英語の先生としたらいいけど、全部やっぱ韓国のパクリになって、あそこと比べるわけよね。確か完成度低いんよ。すべてにおいて。これはダメやな。唯一、なんか、あれされた人、要は許容されたグループがあるみたいです。唯一許容されたグループ見てもなんとか。あ、これ。これが BSB19 っていう唯一フィリピンで受け入れられたやつ。受け入れられた男性P-POP。ちゃんと見てないけど、やっぱり完成度高いから。
けど演出の格好良さそうだ。そう明るいバージョン。明るいと思われるバージョン。これも見えんね。映像暗いね。そうですね。
やっぱあれやね。女性グループの方がいいね。女性グループの方が完成度高くない？女性グループこれもういきなり
まだ多分、まだ有名じゃないんだと思う。見たんですね。音楽見たみたいな。フィリピン人やと言われるフィリピン人だけど、言われなかったら分からんかもしれない。この衣装とか映像の思考とかは、ちょっとどこから来たのか不明や。めっちゃこっちゅうますね、映像とか。どうやってやるのね。同じダンスを踊ってとこでこの合わせぐらいの合わせてる。結構大変な作業ですね。すごい時間かかって編集しようね。So let me hear it, I'm on it. Now every step I take,はい。これでさ、これ多分まださ、このグループまださ、売られてなくてさ、はい、どっかでバズる瞬間があったらさ、僕の映像も真っ先にバズるがあるかもしれないですね。これについてなんかリアクションのどうなんですか？うん。どうこれ、リング。これ名前がもういきなり入ってないでこのね、もう実だなんですけど、そのままこうリングっていきなり違う。まあ、こうしたらいけるかなと思って。って感じでね。とにかくコンテンツを上げてよくしとかないとね。分かってるね。分かった。もう一夜にして状況が変わるって分かった。うん。うん。누군가를 아주 많이 좋아하고 있군요. 표현도 잘 안 되고. 어떻게 해야 할지 모르겠죠? 한 장씩 고르세요.
그 색깔의 방으로 들어가면 당신의 사랑이 뭔지 알게 될 거예요.そうまたインターネットあ来たこれすごいこれすごいわ気づかなかったけどこのリチちゃんが歌ってるシールファイヤーって16ミリオンも再生されてる。そうから16ミリオン。16ミリオン。1600万か。これはすごいよね。そんなにと思って。いや、結構、なんていうの、リコメンデーションみたいなのが出てくるんだよね、これ。1600万回か。すごいね。すごいですね。これをパクったビデオが227万回再生された。これさ、あれでもどうなんだよ、じいちゃんのリアクション1回やったらもう1回やるっていうのはどうなんだよね。いいんじゃないですか。何回やったの飽きられるまで。いやオールなんとかラブフォーユーっていう、オールラブフォーユーかなんかのやつをやったらやけど、あれ何回再生されてるか分からんけど、こっち1600万回再生すごくない？これにとったらやばいんだよね。こういうリアクションをするか。まあ、コメントだったら、あなたの本物のリアクションで、まあ、これは素晴らしいと登録して、何くらいしたよって、その時だったよ。
まあ、実際彼女のファンやし。どんな観点でリアクションするか、面白いでしょうね。ね人に。もうね。音楽に対してその音楽学校の先生が解説するみたいなやつ見たことある。そのプロの視点でこのテクニックが素晴らしいっていうはいはいはい。やってるやつとか。いろんなリアクションの仕方がある。そうね。ファーストテイクのファーストテイク。ファーストテイクっていうチャンネルがあるんですけど、アーティストがもうやり直しなしで一発撮りするっていうところがチャンネルがそれに対してリアクションする。そのボイストレーナーの人このテクニックがすごいっていう。それとか素人の人が見ても、あ、そうなんだ。とか、英語のやつもありますよね。日本人が英語を喋ってるのを外人がリアクションする。解説するみたいな。カイチャンネルってカイチャンネルカイ先輩KY 先輩。外人の。もういいんじゃないですか。いろんなリアクションができる。カイ先輩の登録者あんまりおらん。けどね、リアクション動画見よったら、登録者みんな結構おるねん。それしかできない人。それしか。そんなに需要あると思うけど。井上上部もそういうことあげてます。あ、そうなのかや。衣装もいいよね。なんかアンケートの動画をバンブーハイタシさんの番組で取り上げとったんですよ。もうアンケートに今足りないのは観光客だけですよ。大箱してる。大箱以外ほぼ俯瞰してる。
まあ、これが 3.5 ミリオンやね。セービングオールマイラブそういうわ。And they though I try to resist being last on the list. でも350万回ってすごい。すごいですね。けど、1600万回ってすごいよね。入れてくれるか。でしょうね。けど大丈夫だから大丈夫だと。これ、足やらないでしょ。We'd run away together. Love gives you the right to be free. でもすごい。 You said 恐ろしい。このやっぱり地芸やってこうやって人気出たのがこの曲さ、10回ぐらいかけてる。曲聴くつもりで。けどそうやって知る人が何人もおるわけです。そうでしょうね。何十回も同じ曲再生しちゃう人が。それで収入になるやん。収入と収益に。すごい。Cause tonight is the night for feeling alright. We'll be making love all night through. So I'm saying it all. Yes, I'm saying it all. Yes, I'm saying it all for you. そうだな。
コンクリートできた。タンさん、よう歩かないからですよ。はい。歩いてます。ちょっと歩きましたか。そう。あったかいか。あったかい環境で。どうですか ?iPhone 13の機能使いこなしてますか？使いこなしてるわけではない。カメラですね。すごい。カメラこれ多分新しい脚本だけどね。She's so smart, and she's turning. Then she pulled up that old rocking chair once again, but tonight she was slightly, remarkably different somehow. Slowly she